手目送考生搭车离开。十三号是日本大学入学考试，不过这群考生备受关注。いろいろと不安はあるかとは思いますけれども、しっかりとそれを乗り越えてください。自分の人生に夢と希望を持って、頑張ってほしいというふうに思っています。必ず乗り越えられます。校长亲自到场为考生加油打气，他们都是来自能登半岛地震灾区的考生，边避难还要面对大考压力。灾区考生虽能延后考试，但也有部分学生选择按照原定计划参加考试。私のところは電気がなかなか復活しなかったので、朝から日が落ちるまでぐらいしかできなかった。無事共通テストに臨めるので、自分たちも。今年日本大学入学考试预计约49万人参加，特别为灾区学生放宽限制，若因地震丢失准考证或身份证明，还是能参加应试。石川县大考第一天，8个考场正常举行，预计5200名考生应试。災害の直後に勉強時間少なくなったっていうのはあるんですけど、まあ、今までやってきた分がちゃんと努力として残ってると思うので。不过大考这一天天公不作美，灾区持续降雪。日本气象厅也预估，关东地区13号下午将开始降雪，低温可能一路持续到大考第二天。不止灾区考生，对全日本的考生们都是考验。TVBS 新闻综合报道。想看最完整的新闻内容，记得下载 TVBS 新闻网 APP。